破衝撃昇竜拳、これは昇竜拳。行きましょう。相手はホンダ。さあどういう戦い方をしてくることなんでしょうか。うわ久々に当たるなホンダ。怖えんだよな。お当たる。さあこれは弱竜巻締めで、ほい投げは通る。大悟成功かな。お当たる。ほいいけ。あー防ぎきれなかった。昇竜拳あば寝ては来ない。安すぎー。投げは取らない。嘘。なんで新なんで真空波動が出てんの。今のあの普通に昇竜拳のつもりだったんだけど。いて。それは倒産。危なかった。あーこれ斜め下入力入っちゃったか。怖いなー。まあ前見てしょう。第2ラウンド。ほい。いやー怖い。あーもう一応投げじゃない。いやすげえ。お前は本当にレスラーかっていうぐらい飛んでくるじゃねえか。ほい破衝撃。これはあー昇竜が出なかった。ほいいやーそんなことできんの。なるほど、必殺技キャンセル、必殺技にキャンセル可能ってことか。いやー M 強くない。いやいて。あやめて、それ一番食らいたくなかったのに。いやーキッツ。そうかあれができんのか。いや絶対いけたと思ってたんだけどな。インパクトいった。投げる。まだ通るんじゃねえか。さすがに通らない。ほい中足が通りますと。ほい、まあこれでとりあえず有利ではある。ただ M だから気をつけなきゃいけないところではあるだな。ほら新昇竜拳、できれば2体ラッシュ2択通して終わらせたいよね。頼れるな。中断。よしジャスパ狙ってたのかな。それに刺さったっぽいですね。いいぜ。さあ問題はここからだな。かなり飛んでくるからそれを咎められるかどうか。あー変なバックステップだ。変なで、いていて、やべやべ、いて当たんねえかあの波動拳。あいやちょちょ変なジャンプ出た。すごい戦い方してくるな。いった破衝撃。嘘、間に合うのこれ。そんなことある。さすがにびっくりしたんだけど今絶対。あいてててやめて。嘘だー、今絶対シミ間に合ったと思ったのにジャスパされた。ダメなんだあのスピード。マジっすか。破衝撃投げるぜ投げるぜ。ほら当たるね。できれば SA ゲージこのラウンド使いたくないよねー。いやーめっちゃダスパされるな。ラッキー。うわーマジか。昇竜拳。おいやめっちゃダスパされる。えぐいんですけど。うわあぶね。ギリギリ出した。破衝撃昇竜拳、これは大丈夫。てか微妙になんか後ろジャンプみたいなできるんだね本田って。ちょっとよく分かってないですけど。わあ無理か。おいやー嘘、昇竜拳でなかった。変なボタン押しちゃった。破衝撃避けたいな。投げる投げる。よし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 終わった。よかった、ちゃんと今度はシミ決まってくれましたね。ホンダに勝てたの久々だ。うわらあぶねえ。
あーヒヤヒヤしたぜー。このね、あのダイアグラム、3月の分ですかね、のダイアグラム、皆さんご覧になりましたか？あのホンダが、まあちょっとモダンではないんですけれどもね、ホンダがのトップを独走してるというのがあの出てましたから、いやそれぐらいホンダは本当に戦っててめちゃくちゃきつい相手ではありました。特にこの人の戦い方めちゃくちゃ独特でしたね。すげー飛んできてやりづらかった。だから頭突きのタイミングとかも分かりにくかったし、いやー苦戦しましたが、なんとか勝利をもぎ取ることができましたと。ふー、危なかった。はい、ということで、本日の動画は以上となります。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。皆様この試合をどう評価するでしょうか？コメントいただけると大変助かります。そしてチャンネル登録と高評価をぜひよろしくお願いいたします。ではお疲れ様でした。あんなピョンピョン飛んでいい相撲がいてたまるかってんだよ相撲ってか力士な。超えていけばいい。どんな